ハリケーンと龍騎の同窓会みたいな、その同期でなんかできないかっていうような企画を持って行ったりとか。ハリケーンじゃない、いろんな切り取りができるんですよ。強雷はもちろんできるじゃないですか。手裏剣者だけの話でも絶対できるし、テンヤーズの後は実はなんかいろいろ企画持っていったらいけんじゃないかと思って、なんか電光石火ゴーライジャーやりたいとか、なんかそういう他の企画を持っていってて、20周年のことはほとんど考えてなかったですね。そこに至るまでに15周年も持っていってたんですよ。ハリケーンと龍騎の同窓会みたいな、その同期でなんかできないかっていうような企画を持っていったりとかっていうのを、いろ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 毎年毎年なんか企画を出してて、全部ダメでやっぱ周年しかねえっつって20周年に至ったのかな。今仮面ライダーとやっぱ戦隊ってずれてるじゃないですか。でも僕らの時ってあの同時期にやってたっていう、同期みたいな感じになるから、なんかできないかなっていうのはすごい思ってて、15周年に持っていったんですけど、龍騎はいいけどハリケーンはもう10周年やったらいいよって言われて、あの却下になりました4年ぐらい前になるんですけど、にまずなんかまあ忍者戦隊集めてみよう企画みたいなのから始まって、まあスペーススクワット的な形もあったから、なんか忍者スクワット的な話とかっていうのもような企画、まあこれは光一さん、坂本光一監督がそういうのもできるんじゃないのみたいなことを言ってたのを企画書としてなんか上げてみたりとかしたんですけど、まあ全部ちょっと通らなくて、20周年ハリケンジャーやりますって10周年と同じことやっても多分通らないっていうか、まあなったので、じゃあなんか面白いことないですかないですかっていう、こう探りをずっと入れてて、そしたらなんか京都で撮れたらなみたいなことを言われたから、時代劇、あのやっぱ歴史ある東映の時代劇プラス歴史ある戦隊っていうのを掛け合わせるっていうのがやっぱいいんじゃないかっていう話、プロデューサーさんと話してて、そっちの方で考えようかっていうふうになったって感じです。テンヤーズはもう本当にゴーカイジャーのおかげで、ゴーカイジャーっていう作品があって、そこにハリケンジャーっていうのが3人呼ばれたんですね。で他の戦隊って大体1人なんですよ。レッド1人だったり黄色1人だったりとか、普通は1人しか呼ばれないところにハリケンジャーは3人呼ばれたんですね。で庭持ちでなんか並びで変身までさせてもらってみたいな感じで、完全にハリケンジャーやったわけですよ、その時に。ゴーカイジャーの時に、そしたらやっぱハリケンジャーいいよねって3人はなるじゃないですか。そのゴーカイジャーの打ち上げの時にピカスさんという僕らのハリケンジャーのプロデューサーを捕まえて、僕ら10周年ですよっていう話をして、そしたらもうあの2人が10周年やりたいやりたいってなって、で俺が本書いたらやってくれますかって言って、って言われながら書いて、じゃあ2週間で書けますみたいなの言ったのかな。普通脚本書いたこともない人間が2週間で書くとかないんですけど、書いて出したら、お前はこれは小説かって言われてブワーって書いて出したんで、でそこから脚本というとはみたいな、あの なぜかご指導が入り始めて、でそれでずっと氷川さんが付き合ってくれたのが、本当に1年ぐらいかけてやってくださって、8ヶ月ぐらいかやってくださって、企画としてね東映ビデオさんも参加してちゃんとやれる可能性が出てきたという話になって、それで宮下さんっていうハリケンジャーのもともとの脚本家さんにもちゃんと入ってもらってやろうっていう形になったっていうのが、まあきっかけだったんですけど、まあもう諦めなかったっていうのがまあ形になったって感じですかね。ゴーライジャーの2人は後輩たちにこういうこともできるんだよっていうのを残したいっていうような思いを持って天野に参加してくださったんですね。ちゃんと後輩にこういうのをつなげていけるんだったらいいねっていう思いを持ってやってくれたっていうのが、やっぱあのふざけた2人なんですけど、あの2人がちょっと大人な感じのことを言ってくれた時に、あそうだよなっていうのはやっぱあって、ハリケンジャーの時に僕ら手裏剣ジャーで先輩たちが来てて、その先輩たちもそういうもう一遍やりたいっていう思いを持ってるってことを僕ら結構間近で聞けてたんですね。じゃあそういう作品ができたらいいなっていう思いを実現したのがテンヤーズだったので、運がいいんですよでもハリケンジャーって多分運がいいんだと思います。俺ら本当に初めてのデビュー作だったんですね。で宇都宮さんが豪快やじゃあやってたから、豪快にハリケンジャー出れたのかな、3人分かんないですけど、まあ縁はあるじゃないですかとかっていう、なんか運がいいんだと思います多分あとしつこい、しつこいから、その長澤さんもどうしてやりたかったから、俺は諦めかけるところもあの人がずっとこうケツ叩いてくるので、行けと、もうちょいだっていうのをやられてはいって言って、もうあの一生懸命やるっていう形が、そのバランスが良かったのかなと思いますけどね。戦隊っぽくチームだから乗り越えられたっていうところは、ちょっとコハクちゃんっていうあの
本当に女優さんがとても素晴らしかったので楽しく撮影させてもらったのと、今の技術ってすごいなと思うのはやっぱ足長くなって戦ってるじゃないですか、ヒーローたちがなんかあの技術はもうハリケーンの時には全然ないので、もう忍術かっていうようなことを、ああいう撮影もちょっとやってみたいなと思いました。ハリアーが懐かしいなって思います。ロボットなのにスリムになってめっちゃ動くっていう、俺ハリケンジャーのねハリアー好きだったので、あんな感じはもうないのか、もう CG でこうやって動いちゃうのかっていうのはちょっとあれですけど、負けじと純烈ジャーではちゃんと純烈王というのを出して特撮をガチガチで撮るっていうのをなんか対抗してやってるっていうのもまあ面白いなと思います。ハリケンジャーね、いろんな切り取りができるんですよ。強雷はもちろんできるじゃないですか。で、シュリケンジャーって謎が多すぎて、シュリケンジャーだけの話でも絶対できるし、流派違うからハリケンジャー動いてる時ゴーライジャー何してるかとか分かんないじゃないですか。全然別のことやってていいし、バイトしてたりとかもありましたけどね、あの本編とかでもあったけど、でもなんかそうじゃなくてね、今回みたいにあの200年前に実はハリケンジャーが変身してたんだぜっていうところを撮ってこういう風にもできるし、なんなら500年前にどんなことがあったのかっていうこともゼロもできるかなとか、あと宇宙人軍ジャカンジャ、宇宙にある忍者の軍団って何なんだっていう、そっち側もやっぱりできるかな。宇宙コギャルって何って話じゃないですか。なんか切り取ろうと思ったらいっぱいできるなっていうのはすごい。あのその時はもうあの芯つけてもらって、あのちゃんとあのキャストもね、あの若い子たちでねちゃんとやれば、あのおじさんたちはちょっとね、やっぱ忍者の動きっていうのは、ね、やっぱりねこう俊敏性がね、やっぱりねかっこよさも大事なので。ニープセンターハリケンジャーでござる。シュシュット 20th アニバーサリー、6月ついに公開となります。ついにハリケンジャーがシュシュット江戸時代に登場します。今回は撮影を京都でやっております。20年経ったハリケンジャーをぜひ劇場でご覧ください。お待ちしておりまーす。そういうことです。おじいちゃん、おじいちゃん、人も知らず世も知らず影となりて悪を打つ日本戦隊ハリケンジャー、あ、参上。お主らなどわっちの敵ではありせん、無駄の本やり感度やりおいらん宇宙最強用心棒アウンジャー。天照石を破壊しないと破滅は止められへんねん。全て消えてなくなってしまうやで。本当にこの世終わらせるつもりよ。こうなったら俺たちがやるしかねえよな。俺たちの力見せつけてやろうぜ。姫には我ら兄弟がついてる。何としても姫を守りするぞ。うん、みんな頼んだぞ。ラビッチェンジ、はあ、大江戸ハリケンレッド